第4章来ちまったか。ついに来たか。今度は一体何が起こるというのか。何が起こるというのかね。俺たちの運命には。黒い風が舞い降りた。あ、両親行くかじゃん。飛ばしてるな、もう最初から。最初から飛ばしてやがる、こいつは。ぶっ飛んでやがるぜ。俺はいいと思うぞ。それでいいと思うぞ、俺は。恐ろしいけどな。ドラゴン。ユバルトは。ドラゴンを連れているとは、そなた、いつから契約者に。来やがったか。フリアエ、俺の元へおいで。何も怖くない、何も恐れるな。世界はきっと良くなる。お前怖いよ。君だけが犠牲にならなくていいんだ。お前怖すぎだろ、ユランでも。落ちたか。落ちてしまった。僕弱くなんかないよ、カイム。そんな目で僕を見ないで。僕もっと強くなるから。壊れちまった。悲しい話だ。歌をなくしたものの、俺は強くなったんだ、カイム。だから安心して振り合いを任せてくれ。嫌だね。渡さねえ。その目か。俺はお前のその目がずっと嫌だった。俺を蔑み、哀れむその目が。復讐のためなら妹をも犠牲にするお前より、俺はずっとまともだ。お前まともなんかじゃねえ。うらパチン。目がいっちゃってやがるぜ、あのドラゴンが。てめえか。おめえがやったのか。音パシン。歌の消えた世界に口づけよ。いつも落ちちまったか。人間って落ちるのは簡単だからな。お前ら人ごとじゃ済まされないぞ。
イユバルトに刃を向けられた時、私の心にあったのは慈悲でも無でも恐怖ですらなかった。なんだ、ハゲか。私の心には怒り、ただそれだけがあった。今更人に何かを説くことなど。まあいいんじゃないのか、それは君の生き方だったら。まあそれでいいんじゃないの。知らねえけど、帝国の方角へと飛び立った皆無たち。皆無と愉快な仲間たちだ。俺たちは行くとしようじゃないか。そうか、あのドラゴンがあれか。どうやら帝国軍との決戦の日は近づいているようだ。もうちょっと明るくなったね。明るくなったのはいいよ。ちょっと俺は明るい空が見た。いい話だ。そしてあのドラゴンが2ではあんなことになるだなんて誰が予想しただろうか。予想したやつはいるのか、いるのかもしれない。この世は無限の可能性に秘められてるからな。どこに絶対敵遠くない。そこにいるこの謎の軍団たちがよ。うらっ、俺も闇そうだな。俺も闇の闇を口まかせ。闇の闇ってなんだって。俺って何を言ってんの。全然たまんなくねえ。なんかあれが魔法のあれが、あれよ。もういいやつだお前な。なんかちゃんとかばってくれたりとかさ。さっきカイムがやられそうになった時、なかなかねえだろ。まあいいやつだな、ほんとな。とんでもない話だよ。よくヒロインってやれてるからね。本当にそうなのかもしれない。俺もそう思うよ。でもいっぱいいるね。いっぱいいるね。なんかちまちまなんか散らばってる。エルフの里を襲ったのはあの種族のみが持つ封印版の力を欲したせいでありましょう。エルドレイ、俺はこいつに乗ってるのもなんか感慨深いのがあるふと思ったけど。ドラッコ・ドラクエ2やった後だったな。かけがえのないものを失ってでも強大な力を手に入れたいと押した人間のことだ。憎しみが私の心に黒い雲となって広がっていく。鋼の錬金術師と話したよ。喋れなくなる、まあ不便だけどな。まあ目が見えなくなるのは結構困るけど、まあその代わりレオナルめっちゃ強いから、ね、異常な強さ持ってるから。敵多くね。硬い敵がなんか散らばってる。なんか駅にまとめてなんかガバーって見えない。こちらよかったな。さっきの置いてはなかったんじゃん。で。なんか妙に落ち着くな。ドラッコンドラグはなんか落ち着くな。なんだろうこの妙な感じ。昔なんか彗星の卵は世界が終わる時に現れるという奇跡の呼び名だ。なるほど。神話の中ではな。昔主題歌のさ、月露を聞いた時になんかやたらなんか落ち着くんだよね。眠くなるんですよ。子守歌のように聞こえる時はたまに。あれ恐ろしい曲なんだ。サンチャチャン、サンチャチャン。なんかたまに落ち着くときは、あら、なんなの、謎でしょうがないもん。トゥルトゥル、敵が遠すぎる。一体どこにいるっていうんだ君たちは。ここか。この空中戦結構時間かかってるな。多分俺無駄な動き結構多いけど、なんかあっち行ってこっち行ってそういうことばっかりできるやつ。それをやったせいで俺は結構時間かかってしまった。俺はカレーライスが食いたい。こっちいないの？いないのか？まあいいや、まあいるんだろうけど。じゃあどれこっちから行くか。最終封印が解かれた後の世界については知らない。あれは終わりではないのか。終わりかもしれない。恐ろしいな。それが、それを見るときが来るのかもしれない。
ですか。どうする？おいるね。お。どうよ。もう一発撃てるね。それは素晴らしいことだぞ。まったり飛んでんな俺はよ。空をよ、いいぞ。じゃあここでちょっとやるな。お。すごいね。壊れた、壊れてる。あ、壊れた。お、癒しのドラゴンペットが来やんの。おい、あばいよ。再生の玉。おい、目が天使の境界、空洞のかけらばかり集まりおって。めっちゃ怒って力道ってんだな。空洞のかけらばっかり。なんか聞こえはいいけどな、最初の卵から。異常進軍中の奴らを止めてくれ。向かわせては我が軍が圧倒的に不利になる。戦ってんのかそもそも。もう勝てるあれじゃないだろ、どう考えても。人間の手に負えるあれではない。てててて。さあかかってきなさい。追っておけば連合軍にとって脅威となるぞ。皆無、倒してはくれぬか。嫌だって言ったらどうすんだ。嫌だと言ったらどうすんだ。俺はここの敵そんな強くないな、今のところ。今のところは強くないでいいんだけど。あそこの砂漠やばかったからな、全体的にな。あそことんでもねえよ。これ誰かいんの。あ、いるね、いったんだけど逃してる。てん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 。まあ、こういうのがまったりしてもいいんだ、たまには。まったりでなんか戦いやすい。俺はそういうのも好きだぞ、俺は。ちゃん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 。ドラッコンドラッグなんかあれだ、夜中に向いてるわ。夜中にやんのに、これなんか落ち着く感じがない。これ変なことしました。まあいいか。どっかいる。あ、大丈夫だ。ちょうどここからだ。おい、おい。いい感じか。恐ろしいゲームだ。てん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 。さあ、どこに。なんか来るか。誰もいないね。え、どうにか倒したよな。謎めいてやがって。どうやら敵の軍勢は決戦に向けて帝国領土へと向かっているらしいな。おう、皆無、頼んだぞ。どうにかばいいの。私はめっちゃ遠くねえか、遠くねえか。ほら、また戻んなきゃ。せっかくここまで来たのに無駄な行動やってんじゃねえ。無駄なことやってしまった。俺仕方ないみたいな。海部、そなたもであろう。お前そう言ってもそんなあれだろ、気にしてねえだろ。言うほど俺にはそんな気しかしないけど。あー、でもすごい倒しやすい。俺としては非常に嬉しいです。とてつもなく嬉しい。もうこれだけ爽快感があるってなかなか素敵ね。怖いなこの音な。風っつうかな。おー、と怖すぎだろ。これ全部行った。まだ行ってないか。左と、ここと、あと後ろの方にいるね。お、どっかしらにいるはず。よっか、これ先は進めない。そうか、そいつは悪かったな。さあ行ったぞ。行ったよね。行った。わがままだからな、このステージは。俺を引っ掛け回そうとしながら。時間を畳めばダメなのかな。それと、お、またそれ系か。わがままのやつだ、まったく。てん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 。まだレオナルドまだ残ってるし。あ、レオナじゃないか、アリオシか。アリオシはまだ一回も使ってないんだよな。まだ出番来ないかもしれない。あ、ここじゃない。これほどの数のアジン帝国兵がいると。よし、行こう。
後々の憂いとならぬようここで倒しておかれよ。私の子供はどこ？やばい、危なすぎる。めっちゃ強いな、氷とこういう感じか。マジで強いな。どこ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 、今あとこっちか。おい、イカれた強さだ。あれどこにいんだ一体。結構ばらけてんな。でもこれ回復やってもなんかいけそうな気がするけど。おい、恐ろしい強さだ。そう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 、じゃあこうまっすぐだ。間に合うかな、ギリ間に合わないかもしれない。有吉も強いね。己の水瓶を覗くことに二人きりになっているもの、未知の敵に気づけると思うか。それは気づけないんじゃないのか。難しいよ、人間ってのは恐ろしいからね。あ、これが最後の一発か。これで行ってくれればどうだ。間に合うか間に合うか。ダメだったね、一人残してたが。近くにいるはず、会いたいんだ。多分倒せんだろ。中央を帝国軍に突破されたようだ。急いで奴らの進行を止められよ。防御力高えな。横にいるのまた。これ多分まともに戦ったら強さなんだよな、こいつな。なんかサイクロプスみたいな。サイクロプスじゃねえよ、オーガーみたいな。いるね。あと2発使うの結構でかいな。こうやっていっぱい使うの非常にありがたい。昔なんかレベル上げとかやった気がするけどな。レベル上げやるとき来んのかな。このままいったらこのままいったら別にいいけど。背を見せて逃げゆく敵にとどめを打ち込む。神よ、我々は正しいのですよね。誰も正しいか間違えてるか、そんなものは知らねえんだ、そんなもの。お、すごっ、大量すごー。これはもしかしてあれか。あ、それ系ね。じゃあ行きましょうか。もうめっちゃ笑ってやがる。私の子供はどこ。子供どこ。なかなか強いな、こいつら。俺そんな簡単に倒せないからもう行くしかないね、これね。いいぞいいぞいいぞ。ただまだあるからな、あっちに。食べてる花も枯れてしまうな。あ、持ってなかったか。まあいいや、どうにかなる。かっけえな。重しい。ブンブン振りましたけど、てんてんてけてん。これとはまだ続くでしょ。一旦こだわりになるか。お、あ、よかったよかった。気が付くのはわかるが、闇雲に殺せばいいものでもなかろう。そうだよな、俺もそう思うよ。攻撃力なんかちょっとずつ上がってんな。キャツのあいつの。アリオーシオンは強いんだけどな。でもやっぱレオナルドがいいのか。一応今追尾するからな。お、俺は逃げるぞ、俺は逃げるからな。意外といける、意外と強くない。あ、強い、あ、強いよ。じゃあ行きましょう。とんでもねえな、とんでもなすぎだろ。こんなやつら相手に俺はやってるの。じゃんじゃんじゃん、ちょっと逃げるぞ。俺は逃げて逃げて逃げまくるわ。もうそれが一番だ。ヒエー、人間じゃねえもんな今度。俺たちの相手は魔界の住人だろこれ。なんだこの負けな感じ。くんだ言ったか、死んでる。誰がやったんだこれは。お主の両親はドラゴンに。あいつだろ。よし、帝国領土へ急げ。女神もきっとそこにいる。なんだかんだカイム大好きだよな。こうやってなんか聞いたりとかなんかさ、普通聞かないべ。
興味なかったら。愚かな人間を避けずのドラゴン、死んじゃう二人。なるほどね。よろしく。人を許せ。俺は行くぞ。ささっと行きましょう。お、こっちがあるのか。てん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 。はい。ごめん、ごめん、ベルドレ。帝国のドラゴンに両親も殺されたそうだな。おう、むごい話よ。だが復讐のためだけに生きるでない。難しいよね。そんなこと言っても難しいよな。それなんかもう今のベルドレがなんかいくら言おうと思うよ。お前が2でやったこと考えるとなかなかそれは何とも言えんな。俺何とも言えない気持ちない。ハイム、慈悲の心を持って無益な殺生は、いや、やめておこう。やめておくのかい。私が語れる言葉はもはやあらぬ。だんだん病んできてるな。だんだん病んできてるんじゃないかこれ。全員病むぞこれ。小賢しい虫けらどもめ、小賢しい鳥め、我が面の炎で一掃してくれよ。私の前にひざまずけ。こっちか。てかなんで砂漠系あんなにきつかったのか。ちょっとあれか、こいつあれか。あ、じゃあやるわ。いて、じゃあめっちゃ暗いんだけど、めっちゃ暗。生一の診断、いつどこで口果てようと悔いはありません。届くか。あっちが何人いる。一人だけで届けば OK。 あ、いったいったいった、 OK。 めっちゃ暗なかったさっき。やばいよね。てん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 。おい、おいぞ、素晴らしいぞ。すげえな、このなんか爽快感が。危ない、これやばいでしょ。だってもう見てる、見てる、すげえ面白いもん。ドワーン。どうにか、とりあえずこのあれか、この界隈か。おい、おやるねえ。相手サインか。あれはどこか。どこだ。村が襲われているぞ。襲われてる、誰もいねえだろ。もう誰もいないよ。こやつらは帝国軍の生贄となるのであろう。生贄か。父母と同じだ。嫌な話だよ本当に。そんな悲しいこと言わないでくれ。オーガはどこにいるんだ。この先にいるの。いるね。おっ、ぶっ放そう。弱らせておくか。からの、あ、結構あれじゃん、意外にこれバランスドーン。あはははは、もう意外といけねえね。あ、全然いけんじゃん。もっとすげえ硬いのイメージだけど、硬いっつうかな。やばそうなあれを想像したけど。よーし。まったく、この程度の下級兵など無視してしまえばいいものを。俺もそう思うよ。大将、ちょっと行けばいいのよ。まだ息があるようだな。そうなのか、そうなのか。レベルも上がんないね。これが普通のレベルなのかどうかすらもう分かんなくなっちゃった。俺の感覚がもうおかしくなりそうだ。我が心を読もう。おお、たっぷり読んでくれ。女神、帝国、要塞。要塞だと、そんなもの一体どこに。あ、この悲鳴は神殿の封印を守るフェアリーの断末魔が聞こえたということは、
三つの封印は絶望的だな。残る封印は女神の命のみ。間に合うか。とりあえず帝国領土へ急ぐのだ。要塞のことはそれからだ。行くしかあるまい。俺の心も読んでくれないか。俺は自分自身を知りたいんだ。モンスターの木はなかなか面白い能力を持ってんな。ゴーレムと帝国兵によって守られている侵食された谷だった。皆無というかね、仲間たちどうやってなんか旅してんだろうな。会話も何もねえかも。てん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 、乗せてくれ。領土は狭くなっている谷を通るしかないようだ。さっきの俺がちらっと言ったとこじゃないですか。うわ、敵がいるのか。そこまで敵を倒すと俺は倒さなきゃいけないんだな。おお、めっちゃ来てる。なんか馬じゃねえか。馬部隊、馬がいっぱいある。魔界馬かもしれない。やばい。馬の界と書いて馬の世界と書いて魔界と呼ぶ。気をつけた方がいいぞ。いる？もういるね。やっちゃうか。すごい。どういう気持ちなんだろう。上にドラゴン飛んでんの。こうやって。恐ろしいだ。完全なるホラーだろ、動画が。何？なかなかこいつは俊敏だな、こいつは。だから。ブラックドラゴン。しかし、何？やば。ここは岩を操る獅子族の住みかねのようだ。やばいね。もうそうね、全然わかんない。まっすぐこれどよく見えねえ。あいつの羽で見え。これ行き止まりだな。左行って左右ね。おそうね。あ、意外とこれ狭いってからな。すぐ行けるな。本当にこの道で合っているのか。合ってる合ってる。通っているような気がするぞ。俺を笑わせんじゃねえ。ちょっと待って、全然違えじゃねえ。お前の言った通りになっちまってる。お前の思い通りになったぞ。思い描いた未来を俺たちは歩いてるんだ。頑張るんだ、耐え抜くんだ。耐え抜いてる。おお、とんでもねえな。こいつぶちゃぶちゃか。どんぐらい強い。うわ、強いな。やばいだろ、どう考えても。いや、ちょ、行こう。お、どんぐらい食らうこれ。全然食らってなくね。あんま食らってねえよな。やば、めっちゃ強いじゃん。俺も追い詰められて、普通にまずいな。お、うわー、くそ、余計な声ダメージを食らっちまったな。むしろさ、これさ、ダメか。え、ダメ。いける。いつどこで朽ち果てようと悔いはありません。あー、食らっちまった。いけるだろ。ダメージ食らってるのかどうかすげえ疑問でしょ。見えないから。とりあえず周りの敵を倒してスキルさせる。絶対これ食らってねえだろ。あそこの敵を倒す。多少は楽になるかもしれない。てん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 。お宝ないかな。お宝あってさ、あれば最高なんだから。絶対食らってねえよな。はっ、やろ。許しがたきょうかな。ふとす。どー。逃げて。ゼロに逃げるのよ。まだ周りにも誰もいねえからあれだろ。いけるだろ。おい、早く乗ってくれ。しょうがねえな。ちょっとこいつを返すかじゃ。おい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 。倒れるんじゃねえ。恐ろしいな、カイムというとこ。あ、くそ。
いいえ、どっから撃ってきやがった。お前か今撃ってきたの。乗って頼むから。やめて。さあ広いところに行くんだ。そうすれば俺はもう一回乗ることができるはず。これに行けんじゃないの。いた、頑張ろう。あれいっぱい来たらおしまいだぞ。ただ逆襲の時は普通にいけんじゃないか。これまとめたらなかったら多分周りの敵に落としかったんじゃない。いいぞ、こうやってやるんだ。周りの敵を、まあ、レオナルド倒してみたいな、そういう感じでもいいのかも。お、よし、どこ、なんかさ、ターゲットのあれが、あ、気のせいか、消えたから。これ右ね。さあ逃げるぞ。ちょっと行く。クリアした、うん、危なかったね。ここも帝国軍に踏み切られた跡か。悲しいな。どこもガシコもめちゃくちゃだよこの世界は。水の音がすげえ。お、第5章来たか。行きましょう。てんててて、破壊。いいね、だんだんだ、なんかあれだな、いい色になってきたな。一切俺味方見ねえけど、味方はどこにいんの一体。俺たちは幻を見てんのかもしれない。その可能性は。てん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 、倒せねえだろどう考えても。よく考えてみろ、お前たち人間が倒せると思ってんのか。俺はそんな気がしねえ。でお前らどこに、今までどこにいたんだ。君たちは一体どこにいたんだ。終わったろ。これで士気が一気に下がるだろ。どうやってこうやってあかんねん。すげえな、あの足場に乗るのか。とてつもねえ、ワンダと巨像か。これはワンダと巨像よりあれだけどな、まがまがしいけどな。サイクロプスがあった。じゃあ頑張るしかないんだな俺たちは。でででででで、なんじゃこの、何このディスコみたいな。あ、空中戦なんだ。スノロメ、我が炎で貴様の目玉を焼き焦がしてやろうぜ。目玉お化け、目玉お化け、目玉お化け。お、いるね、いるじゃない、まあ、とりあえず倒してって敵を。まあいつもの赤だねんかじゃん。魔力を貯めてレベルバランスと。お、狙ってきてんな。早く今日食らってる。これしぶとそうね。ひっ、あ、これ余計な感じですね。これサイクロプス、これフォークスを人工的に繁殖させるな。あっちか。正気の沙汰とは思えぬな。どうやって繁殖させるんだ、あんなわけなかないみたいな。だけどだけどまだいるじゃん。正面でなきゃいいんだろ。要するにおお、また大量だなこれな。分ければいいだろ。これこれこれ、お、あいつは人間に作り出されたものか。作り出されたのか。違う違う違う、いい感じだ、なんか心地いいな。なんかでもこういうなんか綺麗な空なんか珍しいね。ほら嬉しいよ、こういう素敵な空を見ることができて。てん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 、おい、あぶね、
だこの。お導きください。哀れなる迷い子たちに慈悲を。近くにいるな。あれまだ倒してない。あ、そっか。ちょ、これ違うだ。恐ろしいな。これで一つ目は全て倒したようだ。あとは帝国の残党狩り。お主の好きな時間だぞ。勘弁してくれ。勘弁してくれ。恐ろしい話だ。そう思わんか。このまま来るのかい。このままやるというのかい。おお、いっぱいいるね。ああ、くそ。カイル様が帝国軍最前線にて攻撃を開始。我々も遅れを取るな。めっちゃあるじゃん、喜んでる。よし、このまま押し切るのだ。連合軍の底力を見せてやれ。じゃあもうサイクロプスはいないのか。これで帝国軍を退くしかなかれ。お主たちの勝利も目前か。目前のといいんだけどね。そんなそんなうまくいくもんな。絶対なんかあるでしょ、恐ろしいことが。いすぎだろ。どんだけいるんだよ。もうとっとろ敵の中枢行ってくれよ。黒幕を倒してくれ。楽しんでんのか、カイムは。敵を倒しまくってることで楽しみを、楽しみの感情でやる。こっち側か。うまくするなんだ、この魔法のやつ。こっちやろ。最後の決着をつけるべく連合帝国ともに総力を結集したよ。まあ言ってもそんなあれだよな、そんな強くねえよ。俺、まあ俺としてはありがたいけど、砂漠が行かれ、むしろ砂漠あれもうラストダンジョンだから。一体何だったの。音が不気味だよな、ズーンって。なかなか接したとこにあるんだ。ついて見れるのもさせて。ああ、ちょっとちょっと取りに行くわ。じゃあ取りに行くべきでしょう。てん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 、どこだ。あったあったあった。これ武器かな。武器一切やってねえから、ね、なんか強いやつがあれば。お、これはなんだ。逃げよう、逃げましょう。何やる、すげえ、あれサイクロプスだろ。あれあそこにひっくり返ってやる。でもこれ多分まだ終わんねえ。あのザコ倒すだけじゃ終わんねえ。様、帝国軍を倒し亡き国王の仇を今こそ。まあそうできればいいんだけどね。そういう王道的な展開で終わるのかい、ドラッグオンドラッグンっていうの。知らないね。誰も先のことは分からん。敵のこれ敵率どうなんだろうな。レベル上がるのかね、これね。このミッション終わった後楽しみなのかな。どうなるのか。敵を倒したこと半端ねえと思って。おお、やばい、大砲やろうか。俺も強くねえからね、言っても。あ、でもちょっと回復すっか、ちょっとまずいからな。惜しいぞ。さらにほっほっほっ、あ、ちょっと OK。 さらに個人的にはもう一個ぐらい欲しいんだけど。あ、来た。まあ、これでいけるでしょ。もういいだろ。もうちょっといけそうだったけど。どこだ。ああ、結構いるね。まあ、とりあえず対応して危ねえから、なるべくかわしながら行こう。でけでけでけ、おい、素晴らしいな、これ。だんだん癖になるよ。癖になるんだよね、ドラッグオンドラッグオン。
やりおるな。おい、どうぞ、隠しておけるべき。な、な、なに今、大砲か。ちょっと倒そうぜ。絶対やばいだ。やば、やば、やば。ちょっとここまずい。ちょっと逃げよう。一旦逃げる。ちょっとまずいな。ちょっと遠く行って。あれだな。いや、まずい。そいつはまずい。ここら辺か？ここら辺だな。おい、間違えた。間違えた。いつどこで朽ち果てようと悔いはありません。レオナル、頑張ってくれ。あとは。こいつらを倒せば、あれはなくなる。とりあえず、少なくとも。お、あの、ここ安全だろ。もうやるしかねえな。こいつなかなか仕事。回復よこせ、お前。まだまだ。まだまだ、惜しいぞ。ふありがとう。おお、惜しいぞ、いいぞ。ここやりやすいわ。まあ、敵はそんな強くないからな。おいおいおい。帝国軍の対魔術師だ。マジで。うわ、マジか。マジで言っとるのか。命を賭して戦っておられる。我々も後に続け。めっちゃイケリ立ってんじゃん。どっちが？もうちょっと隠しとくべきっか。あそこ行くのちょっと危ないんじゃん。大量にいるな。いすぎたらいくらなんでも。あ、どうしてくんの。うわー、マジか。お、しょうがねえ。こいつか。死んだ身に。いつどこで朽ち果てようと。先レオナルやったな。ちょっとミスったな。悔いはありません。どうに。多すぎだろ。この状況をクリ超えていかなきゃいけないのか。超えるぞ。いいだけ出たアミネーション。恐ろしい話だ。とんでもねえよ。願うかはこれで終わること願うけど、この。ターン全然なんかあれだな、合ってねえな。どこに行くの。少しでも減らさないと厄介なことになるまで。テールテールテール、あいつも倒すのついてる。おっと、やば。まああっち側とりあえずこっち側行ってみっか。じゃあいる、いねえな。やばい、なくなる。どこ、こっち側か。まあ、こいつ倒しとけばとりあえずあれだ。まあ安全だろ、ある程度は。しょうがないな。あとはじゃあ自力で頑張るってこと。合わなかったね結局ね。走ってからの、やっぱそんなあれだね。うわ、しぶと、硬っ。で、割とこれではめれんだよ。これで、ある程度なんかはめれる気がする。危ない、危なかったね。おいおいおい、こうやっていいぞ、いい感じだね。危ない。これだったら敵のとこ行きながらやってもいいんじゃない。うわ、多いな。人類が行う最後の戦いにいつもそう願っており。本当か、本当か。それとも争いを望んでんじゃないのか、お前は。俺はそう願うぞ。いや、いやいや、俺は一体何を言ってるんだ。俺は一体何を言っている。俺も取り憑かれてるのか。取り憑かれてる可能性がある。俺はちょっと気をつけなきゃ。いい感じだろ、いい感じだろって言うと、なんかあれ調子に乗るとこうなんだよな。さっきまでいい感じだったの。ところが調子に乗ると恐ろしみになってしまう。これが我々人間の試練だ。俺たち気をつけていかなきゃ。よし、ふう、行ったか。走ってんの。
総力を挙げて来やがったか。ついに普通のやつであること願うぞ。俺はせめてそう願うしかあるまい。どんだけいるんだよマジで。気が狂ってしか言いませんよ。てか敵を倒したかとか半端ないことあんの。あいつはあれね、倒しやすいやつね。じゃないと困るわ。確かにこんだけいたら、こんだけいたら倒しやすいやつ、倒しやすくねえと困る。マジで半端ねえな。レベルめっちゃ上がっちゃうよ。いやでも上がんないかも。そう言っとなんかまた上がんねえパターンだ。大体そんなもんだ。やめてやめて。さっき一回死にかけたけどまあ何だかできるな。テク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 。あの魔法使うまでもねえだろ。魔法使ういつものバオーン。まあ使いたくなるけどたまに使いたくなる。あもうちょっと敵が密集してる時にやるよ。そうじゃ楽しかったかもしれない。どこにいんだ。もう全然俺全く見当違うとこ行ってんじゃん。どこ、じゃあまあこっからこっから潰していくか。じゃあここの残りのやつを倒してじゃあグルテ待っていくか。じゃあ倒してない、倒してない。あどこ俺たちは一体何をやってるんだ。皆無楽しんでるか。最高か。あここいいな、ここ楽しいな楽しい俺も楽しいって言ってる。ちょっとまずいかも。俺病院行った方がいいかもしれない。危険すぎる。意外としぶといね。これなんかめっちゃなんかしぶといにできたら今日困るからな。でもまあ最後の最後のなんか総力っぽいからなんかまあ多分ここどしまいでしょ。すげえ時間かかってるよ。エレージがかかってる。おいデレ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 。いい感じか。ええ感じなのか。おお、ハハ喜んでるな。お前もあれかなんか。ちょっと影響されてるのか。カイムに影響されてるのか。ちょっと危ないよ。俺たち全員今影響されてる。カイムエフェクトが発動してる。キュッキュッすぎる。俺たち今やばい。闇に取り込まれそうになってる。あのドラゴンも落ちてしまったよ。俺は悲しい。俺から どういう気持ちで俺はお前に接していけばいいんだ。まだ残ってんのか。線いくじゃん。カンストするぞ。カンストだって線いくのかこれ。まあ多分いくだろうな。この感じの。もうちょっとここでなんかもう壮大にレベル上げてほしい。横ね。やっとここでおしまいか。感動のフィナーレといこうじゃないか。すげえな。もう線いった。ついに大台乗ったな。多分ここが最後だろう。1000超えるのっておそらく。あとちょっとだな。あとちょっとおしまいだ。この恐ろしい恐ろしい戦いも。てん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 。まあでも青空だ。青空だからあれだな、爽快感あるな。この青い中で戦ってるから。どうだ、いたか。隊が出現したようだ。奴らを逃せばまた戦火が広がることになる。海軍、どこにいるの。指揮部隊はもう全部遠くにいんな。連合軍が優勢になったようだな。しかし絶やすすぎないか。まあわかるよその気持ちは。ただ数が多いだけだもん。
で。おお、来るね。あ、だから指揮部隊もそんな強くねえよ。それは俺とで非常にありがたい。女神お化けも、女神お化けが、行列が回らなくなってきてる。危ない。うま、逃げよう。その懸命、その懸命。やばやばやば、何これ。よっ、尋常じゃねえ、尋常じゃねえ。お、そして突っ込む。あ、こうもったいない。ここはダメだった。あんま倒せないね。あそこになんかお宝があった。そういうことはもしかすると、気を抜くな。何か向こうが変だぞ。何、余裕すぎる、余裕すぎる。それは危険なあれだな。お宝かな、それともお宝か武器か。まあ多分体力回復だろう、おそらく。ああ、まあそんな予感はしたわ。お前はじゃ俺が無事のミスしよう。おらーっと、あ、意外としぶとい。お、倒れないね。しかもしぶといな。おいで、なかなかやるぞ。ほれ、いた。威圧感、悪い予感がする。やばいのか、やばいというのかい。うお、やばやばいと思った。そう、意外とそうでもなかった。とてつもなくレベル上がると思ったけど。さて、おお、ガブリエル・クロー。別にそんな強くねえんだろ、どうせ。説明26。ちなみに6 って6って舐めとんのかも。やばすぎだろ。他の武器26に対して皆無の剣がある。まさかの6だったっていう衝撃の事実が今喜びをかみしめる連合軍たち。彼らの上空にアウンが立ち込める。絶対やべえだろ、ここから先。お、やりましたぞ、皆無様。でも喜んでんね。正義は勝つんだ。正義勝つだといいんだけどな。勝った、勝ったぞ。ざまみろ。テンション高まってんじゃん。あ、こいつの話かける。ちょっと待って、こいつの話かける一回。俺たちの勝利だ、皆無様。やりましたね。やったね。俺もいいと思うよ。だからさ、やべえかもしんねえからさ、気をつけていこうね。なんだ、おう、勝利のからの、なんだい、なんだい。あー、暗くなっちゃった。デレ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 、サバキ、雷じじいか。雷じじいかもしれない。気をつけないと。テケテンテケテンテテテン。うわ、あえてとどめさすんだよな。楽になれたやつはいるかみたいな感じで。ええー、消滅したぞ。ラボスじゃねえかこれ。とんでもねえな。ラボスが来てしまった。もうダメかもしんねえ。もう俺たちはダメだ。終戦ムードだったか。そんな簡単に行くわけねえだろ、まったくよ。空中魚の攻撃。なるほど。全てを悟ったカイムは怒りに燃える。お、大丈夫？助けて。もうやばいじゃん。
ライム様。何？この剣を先代から私が賜ったのです。くれ、もらったのか。この剣を差し上げます。どうか私の仇を。何やられちゃったの。おお、もらったこと。先に行くことをお許しください。いろいろなんかあれだな、いろいろ言ってくれるな。まだ生きてんじゃねえか。生きてんじゃねえか。おめえさ、裁きってなんだ。あれは一体。死ぬ死ぬ詐欺はやめやがれ、このかまってちゃんどもが。目が見えない。耳も聞こえない。ラハルとか。おめえはカイム様、カイム様どこですか。俺はここだ。俺は地獄に落ちたのか。あれだね、俺はなんか2回話しかけるとまだあれだな、違うな。バカな、人間の限界を超えてるぞ。すでに俺たちが相手したのが人間の限界をもうとっくに超えたろ。とっくによ、もうベルトラがいいんじゃねえか。帝国軍の仕業なのか。そうかもしれない。カイム様、あとはお願いします。お前たち、ベルドレはちょっと無視して他のなんいないのか。しょうがねえな。じゃあ行くしかあるまい。出る出る出る。私にも何が何やら。まさか最後の封印が解かれた。女神の血がすでに流れた。そうだ、この惨状は天からの戒め、人類への呪いだ。女神は天に捧げられたに違いない。めっちゃ蹴っ飛ばしてんな。真実は天のみと知る。そこに道があるのならばな。何このなんか野鳥みたいな声。ヤンクックがいる。これは危険だぞ。お、来た。これめっちゃ強いやつじゃん。これよ、これが欲しかった。ちょっと見せてくれ。あ、レベル10か。レベル10でもあれだろ、まあ十分だろ。確か結構強かったぞこれは。これもらっていくぞ。さて行くとするか。この恐ろしい世界で死んだと思われた帝国兵は引っ掛けなわけで、次に立ち上がるゾンビ。このバイオハザードが始まった。とんでもない話だもん。しかもどうせめっちゃ強いんだろ。どうせめっちゃ強いんだろもん。ちょっと待て、曲はやべえもんな。手振って。封印破壊の予兆だけでこれほどの惨事となるのだ。封印が無に帰した時、世界は本当に。誰もいないね。まあ、近くにいる。うわーマジか。弱いやつとあれだな、強いやつがいるな。おいおお、すげえ。しょしょしょ、まあ、確かに強いやつは強いな。ただレベルが全然上がってないからまずいかもしれない。これで死に行くしかない。これはうえー、よしいいぞ。シャッシャッシャ。なんかリーチ短くね。そうでも気のせい。んこい、あ、氷系ね。やばいやばいやばい、調子に乗りすぎた。てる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 。お前誰だ、普通のあれか。悲しいな。コンボがあれだな、つながっいっぱい攻撃できないから、ちょっとあれだな、ちょっとやばいかもしれない。今でずっと俺神の剣頼ったから。たぶんあれだろ、リーチ長くなんだろ、育てば。知らねえけど、敵を倒した数によってあれだっけ、進化するんだっけ。敵のレベル関係ねえよな、確か。俺の記憶が正しく言いすぎだろ。
他のさ、なんかめっちゃ強いやつあったよね。これじゃね。ちょ、これやってみようぜ。これ殴ってみよう。意外といけるかも。もうめっちゃ強い。すげえ吹っ飛ぶな。俺も吹っ飛ばされる。いや、もうこれでいいだろ。このハンマーでいこう。このガブリエルで。ドーン。めっちゃ強いじゃねえか。ほら26だから、確か攻撃力。なんだこれ。おお、敵を吹っ飛ばすやつ。今こいつも食らってんね。そうそう、今俺の殴りか。これあんだけ倒すのが大変だったのに。おいおい、あ、いいんじゃないのか。お、なんだこいつらは。ゾンビだ。何、またいっぱいの。蘇った。マジで言ってんのか。今倒したばっかりだ。じゃあそれ俺全部のと、全部のところで繰り返すってこと。何でもありだな。どこにいるみたいな。近くにいるぞ、恐ろしい輩が。見えなくね。あ、これもしかして降りなきゃダメなパターンだ。そういうパターンだな。でほら見えない。そういうことは。いやー、よしよしいぞ。どんぐらい食らってる。結構やばいね。強いのかこれ。でもコンボ決まれば、こういうとこでコンボが決まれば結構強いと思う。まあまあ多少楽になったか、今までに比べたら。恐ろしい、未来は見えぬ。未来誰にも見えねえ。残念だったな。残念だったな、スターボックス。めっちゃ、あ、でも強いな。これ強い。時間かかるけど、めっちゃ。発動まで。スパイ用によってはめっちゃ強い。ガブリエルなんちゃらかんちゃら、これどんぐらいあるんだろう。人気ランキングでいったらドラッコンドラグンの武器ランキングってあんの絶対に。あの刀のやつは絶対あれの多分上の方に来るはずなんだよ。いない。恐ろしい光景だ。恐ろしいな本当に。何がしたいのだ奴らは。恐ろしすぎだよ。やっと2カ所目に入ったから。とんでもねえぞ。まず終わるのってどれだけ違うか。これでこいつらはもう出てくる。いや絶対出てくるんだろう。あ、でもここはあれじゃん。裏ぶれた魂がさまよっては、ここは地獄だ。さまよっておるのが。また来やがった。なんということだ。やばすぎだな。でも5体か。5体あったらまあどうにかなんだ。とりあえずは。世界の終わりとはこんな光景なのかもしれんな。恐ろしい光景だな。恐ろしすぎだぜ。俺も死にそうだぜ。やばい、ね、なんとかまた。ああ、あれはまずもじゃ回復じゃねえか。これがあればどうにかなる。オッケー、ありがとう、ありがとう。神を恐れたなど遥か昔のおとぎ話。恐ろしいぜ。カイブ様、一体何が起きたのですか。カイブ様、恐ろしいことが起きたんだ。カイム、女神からの声は受け取っていないか。そなたならきっと。どこにいるみたい。ええ、とんでもねえぞ。ちょっと行くか、やってみるか。たまにやっちゃって、行ってくれ。やってみたら。死んだね。終わらねえ。朽ち果てようと。
一生ファンデーぞこれさ、マジでとんでもなすぎだろ。ボスまた来るんだろうけどさ、来るんだろうけど何かしら場合によってもレベル上げしてもいいのかボスか。おお、すげえ楽だな。あーすげえ、まだいる、いねえぞ、こいつ、こいつぐらいか。全然ちげえな。ちょっともったいないけど、これなんかもったいない、この時間が。なんか浮いてるよね、何あれ。ジール王国か、あれやっぱラボスだね。とんでもない話になってしまった。この怪物どもはどこから現れたんだ。骨が折れるわ、ほんとだよ、気狂いぞ俺も。さあこいつら倒してよ。こいつらを倒して俺はどうにかなるのか。これ結構強いのか。あ、クソ、見えない。あそこに入れれば、ほら、すげえ、すげえ強い。結構ダメージを大々的に当たることある。お前最後だ。危ない。あ、これで終わりだったんだ。そうか。あれは一体。じゃあレオならもっとやってるのに20分近くかかったな。とんでもなすぎるぜ。俺は一体この夜中に行って何をやってるんだ。さあどうなる。帝国軍のモンスターが集結していた。空中要塞、この空中要塞兵か。空中要塞編なの。もうそろそろ寝た方がいいのかもしれない。もう寝るべきなのかもしれない。第5章か第6章が終わったら寝るから。なんだあの巨大な怪物。続きになったんだろう。人間の力では到底作れぬ代物だぞ。あれがあれなのか。あれがあれなんですね。とてつもない代物なんだ。でまあでも死神がいないから、まあ俺は気荒かも。あれがたまったもんじゃないかな。って言ったら出てくるからのたまったもんじゃない。真っ赤になっちゃったもんね。せっかくなんかさ青いとこでなんかなんか気分よくなんかさ気分よくやった真っ赤で。まあそれがドラッグオンドラグンらしい。これはいいと思うぞ。そういうこともあるでしょう。何何だよ波動拳だよ。すぐ撃ってくるな。結構割と食らってる。何度だか結構強いね。さっきのやばかったな。俺は恐ろしさを感じている。ずっとこたにズバッとでいいだろう。ずっとこの軍団だとどれだけ楽なのか。めっちゃ来てやがる。あれだな、切りつけばいい。結構削られてる。ザイツザイナイン。この手で俺をよ落としろしてきた。人間の力だけで空中要塞など作れるものか。だから人間じゃないって。天使の教会とは一体何なのだ。なもう人間じゃないやついっぱい見てきたんだから俺たちは。やばまさか倒れてる。追尾してくんだよ。いえスターオークセル。よぼよぼよぼ。どのくらい上を飛んでいるのか。どこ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 。もうやめて、これ以上来ない。なんでついてくる。どんだけついてくる。俺はもう死ぬ寸前だ。死ぬ寸前だ。本当にまずいこと。まずい。まずい。倒す。だから行ったか。もう行ってくれ。
やりやがったな。おおおお、これぐるぐる回ればよ、かわせるのよ、ある程度。こいつたちを稼げとか使うべきじゃないな、魔王は。稼いでおこう。でそれ後々のために有効活用すればいい感じなんじゃないの。絶対こうすべきだ、これが正解だ。あれやべえからな、んだかんだ。人間の力だけで空中要塞など作れるものか。天使の教会とは一体何なのだ。だいぶ体力残った残ってねえ言っても残ってねえな、そんなに。こっからが正念場だ。こっからが週刊少年ジャンプ。俺は何を言ってるんだ。おっ、全力でかわせ、全力でかわすんだ。かわせながら撃て。いい感じよ、いつもなくいい感じよ。とよし、いい感じじゃ。おお、これ以上は無理か。やばいのか、やばいというのかい。どうするの一体、我々は一体どうするというんだ。この恐ろしい世の中どうやって渡っていけばいいんだ。